ということで、今回は3泊4日という短い時間だったんですけど、広島県庄原市高野町で移住体験をさせていただきました。本当に初日からすごいたくさんの人とお話しさせていただいて、みんな優しくて、しかも本当個性のある面白い方がたくさんいて、すごく楽しい時間でした。いろんなこの周りを紹介していただいたりしたんですけど、本当自然も豊かだし、あと楽しめる場所もいくつかあって、小さい子もいるご家族とかでもすごく楽しめる場所じゃないかなと思います。で、町の人たちも本当に移住に対して積極的に歓迎ムードがすごくて、本当初日から移住しなって言ってくれる方がいたりとか、ちっちゃい子ものびのび育つ環境にあるなって思ったので、移住興味ある方はぜひ調べてみてください。今回の動画参考になったら、ちょっとでも参考になるとすごく嬉しいです。ということで、本当にお世話になった高野町、もうタルトも大好きになっちゃいました。もうほんと帰るのが寂しいんですけど、もう今日が最後なので、皆さんにお別れをして、さよならを言って、またタルトは戻っていきたいと思います。ではまた絶対帰ってきたいと思います。タルトの皆様、そういうところ今回は4日間にわたり参加いただきました。ありがとうございました。YouTuber さんが来られるって言って、一般のお客さんなんか結構受け入れたって言ったんですけど、どうなることやって最初ちょっと余裕が来たんですけど、本当にね、たるちゃんさんもマネージャーさんも いい方というかね、本当に今もライブ配信見せてもらったんですけど、しっかり庄原や高野の魅力を配信していただいて、本当にありがとうございました。また四季折々いろいろこうまたネタがいっぱいありますんで、ぜひまた遊びに来ていただければと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。今回私も初めての経験で、どういう風になるかすごい心配もあったんですけど、前田さんが本当に親切にしてくださって、あと伊藤さんはじめ青年会議所の皆様も本当に優しくしてくださって、もう町の方もすごい個性的で親切な方がたくさんで、あとは本当に初日から移住しないよって言ってくださる方がいたりとか、移住に対してもすごい前向きな方が多いなと思って、本当に素敵な町だなと思いました。いろいろこの周辺だけでも本当に濃くて、もうすごい魅力を感じたところがたくさんあるので、 YouTube でたくさん発信していけたらなと思います。本当に短い間でしたが、ありがとうございました。ありがとうございます。七団子というお団子、はい、ありがとうございます。ぜひ道中で食べに行っていただいて、はい、ありがとうございます。こちらはタルちゃんが作ったトマトジャムです。ありがとうございます。タルトが作ったやつ、美味しいやつ。はい。サインと。ありがとうございます。ありがとうございます。お店に買ってきます。ありがとうございます。あ、お願いします。はい。が、まで。おお。いいね。あ、すごい。ありがとうございます。最後に動画をちょっと。3泊4日の1分半ぐらいで、本当にダイジェストというか、いいところだけなんですけど、こんにちは、いちごタルトです。今日はなんと広島県庄原市高野町というところにやってきています。庄原青年会議所の伊藤と言います。トマトの生産とや加工をやってます。これは記念ということでプレゼント。いちご食べていいですか。そうですか。いやいや、彼女は発信をするためにゲストから来てもらった。Thank you.
女にぽい4日間を過ごさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、高野ちゃん最高はい、オッケーでーす、はい、すみません、ありがとうございます本当にありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございます。